どうも、ドズルです。今日はですね、9月のイベントの紹介をしていきたいと思います。クラクラチャンネル結構ね、9月は盛りだくさんですよ。で、今後ね、ちょっとクラクラチャンネルイベントを増やしていこうって話以前したと思うんですけれども、増やしていきますということで、9月はね、結構盛りだくさんでやっていこうと思うので、まあ一つずつね、紹介したいんですけれども、まあ何もせずにただイベントのこと喋るのもなんなんで、ドズ2の方でね、適当にババアチャをしながら、ゆっくりね、イベントの話をしていけたらなと思います。なんで、イベントの内容だけ知りたいって人は、どうしようかな。まあまあ、聞いてってください。はい。ということで、やっていきましょう。ババアチャね。あ、ドラゴン1体混じってんな。はい。ということで、9月、クラちゃんはですね、まあ、一番でかいのからいきます。あ、一番最初のやつからいきましょうか。8日、8日ですね。8日に、クラクラチャンネル VS 7つのクランの、合同ん7つの合同クランとの、戦い、本部ですね。クラクラチャンネル本部 VS、7つ合同クランの戦い、こちらが一番最初8日にあります。で、これはですね、大空へ羽ばたくさんのチョレギさんという方がね、ぜひクラクラチャンネルと戦いたいということで、組んでくれました。で、7つですからね、結構いろんなクランから、人が集まってクラクラチャンネルと戦うので、結構ね、日本戦ということもあり、まあ、一番手にふさわしいね、ビッグなイベントなんではないでしょうか。で、次はね、もう皆さんご存知、東京ゲームショー19日と20日ですかね、19、20、東京ゲームショー幕張メッセであります。で、このイベントなんですけれども、私ね、ニコ生で参加させていただきます。ニコ生で参加させていただくってなんかようわかんないですけど、どういうことかと申しますと、東京ゲームショーの実際のね、その例えば5対5のクラン対戦だったり、そのスピードアタック、の様子だったりを、私とキヨキヨさん、そしてジョーさんわかりますかね、マックス村井さんの、同じ会社のって言っていいのかな、アップバンクの方ですね、アップラインかなの方のジョーさん、この3人でね、ニコニコ生放送で、東京ゲームショーの様子をお送りしたいと思いますので、まあ、そちらも楽しみにしていてください。2日間ともね、ニコ生で、放送するので、実際に東京じゃないんだけどね、まあ、仮に来れないっていう方でも楽しめるように頑張って実況していきますので、そちらも楽しみにしていてください。あと、その次すぐあと22日、今度ね、名古屋戦いたします。名古屋国際連合さんとの、バトル、前回ねかなり盛り上がったんですよ。クラクラチャンネル VS、名古屋国際連合、かなり盛り上がって非常にいい試合ができたので、お、あろうかと。今回もね、本当に期待してます。で、ここで重大発表なんですけれども、私、この名古屋国際連合戦、名古屋戦を、ラストにタウンホール9からタウンホール10に上げたいと思います。ということでね、私のもうタウンホール9の引退試合ですよ。名古屋国際連合さん、もう本当にね、いい試合にしたいと思いますので、よろしくお願いいたします。ということで、もう一つ、25日にですね、ゴレホグ強化合宿というものがあります。で、このゴレホグ強化合宿なんですけれども、第3回の開戦って言っていいのかな、開催ですかね、第3回目のゴレホグ強化合宿場です。1回目2回目とね、かなり参加者が増えて、で、3回目もう現時点でね、参加者が120人を超えているらしいんですけれども、まだまだ募集はしているということなんで、ゴレホグ強化合宿を主催しているのはですね、クラクラチャンネルの、まあ、ジルバさんで、ジルバさん最近、名前をね、ビリアさんに変えたので、ツイッターで探してみてください。ジルバさん、ジルバ、どうだろう。なんて検索してたら出てくるかな。ビリアで多分出てくると思います。あいうのうに点々に、ちっちゃいに、リアで、ビリアさんが、主催のゴレホグ強化合宿場にも、今回からクラクラチャンネルもね、結構参加したいと思いますので、こちらのイベントもぜひ、楽しみにしていてください。あとですね、もう一つ、これはクラクラチャンネルの内部のイベントになってしまうんですけれども、トラーゲアタックをね、やりたいと思います。で、今回のトラーゲアタックは結構ね、豪華賞品がついております。
iTunes カード、iTunes カード、はい、iTunes カードついておりますので、でこちらの主催はですね、なんと、うちのクランのスラリさん、協賛の、イベントとなっておりますので、また詳細はね、クラメンに報告したいと思います。ということで、イベントのことをね、喋っていったら、全然いい村が見つかりませんね。まあ、ババーチャで行けるベースっていうのはなかなか限られていますから、まあ、勝ちにこだわらずに適当に行こうかなと思ってたんですけど、まあ、口ばっかり動いてね、手は動かずという状態ですかね。すいません。あとですね、私、東京ゲームショウの話に戻るんですけれども、まあ、ニコ生で、でも資源が少ない。東京ゲームショウでニコ生で2日間放送するのと、あとですね、村診断。こちらの方をね、やらせていただきます。村診断ってわかりますかね？実際の端末、クラクラの村を見て、実際にアドバイス。でもアドバイスってできますかね？どうなんでしょう？結構不安なんですけれども、まあ、出たとこ勝負でね、適当に会話をしたいと思いますので、ぜひね、私のところ遊びに来てください。ということでね、結構東京ゲームショー、たくさんの YouTuber やね、マックス村井さんもいらっしゃいますし、かなり、楽しみなイベント盛りだくさんとなっておりますので、ぜひね、幕張来れるっていう方は、足を運んでみてください。で、もしね、来れないという方は、家でね、パソコンで、まあ、ニコ生を見てね、その本、実際一緒に楽しめるように、実況していきたいと思いますので、まあ、そちらの方よろしくお願いいたします。でね、おお、来た！いいね、いいね、いいね。これはいいっすよ。これ取れるかな？とりあえず、どうしようかな。これ結構がっつりいきたいな。今、ダークエリクサーをカンストしてるんですよね。難しい。でも、迫撃砲を破壊できれば、かなりババーチャで進行できそうですよね。バーバリアンキング、あ、間違った。バーバリアンキングを早めに処理して、あと、迫撃砲をやっつけてしまえば、いい感じじゃないですか。あ、黒バル出てきた。黒バルか、変軍。これはあんま取れなさそうですね。あ、でも結構ガラ空きになりましたね。施設が、防衛施設がガラ空きになりました。これはワンチャンある。ダークエリクサーもったいないな。そしてババキンがそれる。あんまり取れませんね。まあ、よしとしましょう。タウンホール破壊は確実だと思うんで。何の話してたっけ？あ、東京ゲームショウ。東京ゲームショウで、村診断を行う YouTuber の方、10人ぐらいいますよね。こちらのね、紹介を私勝手にやっていこうかなと思います。昨日ですかね、おとといですかね、マックス村井さんのチャンネルの方で、実際に YouTuber の紹介はあったんですけれども、名前だけの紹介でね、実際に誰なのっていう人絶対混じってますよね。私ね、実際に会ったことある方ばかりなので、そちらの方の紹介を、まあ、したいかなと思います。まず、もう皆さんご存知、キヨキヨさん。もうキヨキヨさんについてはね、もう説明不要でしょう。キヨキヨさん、そして私、ドズル。そしてですね、トミーさん。ロジックドネーターのトミーさん。もうここら辺はね、説明私からはいらないでしょう。次、小林さん。小林さん、ご存知ですかね。コバチャンネルですかね。KOBA チャンネル。コバさんのね、動画非常に面白いんで、ぜひ見てください。結構サムネイルがね、凝ってるっていうか、いろんなアニメキャラが、登場しているね、面白いサムネイルもありますし、内容もね、非常に面白いです。小林さん実際に話した感じもね、非常に面白い方なんで、おすすめです。ぜひ見てください。そして、タワラアフロ、ごめんなさい、間違えた。タワラアロハさん。タワラアロハさん、実際 YouTuber って、知ってる方いますかね？タワラアロハさんはですね、実は小林さんの、一緒にね、動画を作ってるんですよ。小林さんはコバさんだけじゃなくて、小林さんとタワラアロハさんが一緒に動画を作って、まあ、一つのコバ YouTube みたいな、YouTuber として活動しているということで、まあ、二人で一人みたいな、そんな感じでよろしいですかね。はい。ということで、まあ、コバさんのファンだっていう人は、小林さんとタワラアロハさん。ごめんなさい、間違った。タワラアロハさん。これ人の名前間違えると相当失礼ですよね。タワラアロハさん。
のところに行ってみてください。そしてデンさん、デンさんもねロジックドネーターでも最近実況始めてねかなり人気急上昇の、解説もねしっかりしていて非常に面白い方ですよね、デンさん気さくな方だと思うので、僕もねまだ会ったことないんですけれども会ってみたいなと思います。そしてハルパパさん、ハルパパさんね非常にもう物腰柔らかでね面白い方ですよ。本当にあの話しやすい、非常に話しやすいと思います。もう初対面でもねもうペラペラいけちゃうと思うんで、ハルパパさん、ぜひねあのハルパパクラクラ TV ですかね、チャンネル名がハルパパクラクラ TV のハルパパさん、おすすめです。そしてショウゴさん、ビビさん、ショウゴさん、ビビさんねご存知ですかね、ハイリーメアリーチャンネル、ハイリーメアリーチャンネルだよね、のショウゴさん、ビビさん。そして、ね、このショウゴさん、ビビさん非常にねいいんですよ。この2人の仲といい、この絶妙なね感じ、これどうなんだろう、村診断実際に2対1なのかな。ぜひねショウゴさん、ビビさんは2対1でやってほしいなと思います。なんでかっていうと、このショウゴさんとビビさんのこうお互いのねこうツッコミ合いっていうのかな、その動画でも2人で喋ってやられてるんですけど、あ間違った、そのね2人のコンビネーションが絶妙でね、一緒にいると本当に空気が和みます。で特にねビビさんがマジ面白いんで、そのビビさん結構ねあのボソボソっと喋るんですけど、言ってる内容マジ面白いんで、まあ、ショウゴさん、ビビさんねマジでおすすめですよ。あとワタさん、ワタさん、ワタゲームズご存知ですかね、私が YouTube されるずっと前からね、YouTube されている方だと思います。で実況を始めたのが多分最近なのかな、結構実況は後の方になってから始めたとは思うんですけれども、ワタさんねイケメンなんでかなりイケメンです。遊びに行ってみてください。ということでね、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,10人ですかね、この10人非常にねもうみんな個性派だと思うので、どの人に行っても多分ね村診断楽しいと思いますよ。私もねなるべく来てくれたお客さんとねたくさんのことを話せるように頑張りますので、ぜひね来てください。ということで、今日は9月のイベントと、まあ、東京ゲームショーについての、まあ、紹介みたいな、ゆるい感じ でしたが、こんな感じの動画で終わりたいと思います。9月ね楽しみですね。やっぱり本部の本部 VS 日本クラン、クラクラチャンネル本部 VS 日本クランは絶対負けたくないんで、そこも本気で、東京ゲームショーも本気で、臨みたいと思います。ということで、また次の動画で会いましょう。バイバイ。